れではこれからゲップが出なかった場合のやり方を説明します。まずトントンしてゲップが出なかった場合は、はい、お尻の方から上に優しく撫でてください。はい、このようにしていただいて、ゲップが出ない場合は、もう眠くなってしまった場合は、寝かせます。それでは座ってください。お子さんが吐いてしまうといけないので、口元にガーゼを置いて、そしてバスタオルをこのように丸めていただいて、背中の後ろに置きます。これがゲップが出なかった場合のやり方です。